やりました。やっちゃいました。はい、マフラー、はい、直します。はい、ウインカー。これがね、なかなか手に入んない部品なの。ギリギリオイルが漏れないところが欠けてる。ちょっと綺麗に磨きたいと思います。これもアルミだからこれが削れて、これもこんなのも全然余裕でしょ。これで切ってると思う。うわ、痛そう。これが破れちゃって、お気に入りの。